第1問。代償分割は、現物分割を困難とする事由がある場合に、共同相続人が家庭裁判所に申し立て、その審判を受けることにより認められる分割方法である。代償分割は、現物分割を困難とする事由がある場合に、共同相続人が家庭裁判所に申し立て、その審判を受けることにより認められる分割方法である。それでは正解です。正解は×。代償分割は、相続人の代表者が被相続人の資産を受け取り、他の相続人に自身の財産を支払う方法です。